今回は腹筋よりも簡単にポッコリお腹が改善するエクササイズを紹介していきます。今までになかったやり方になりますので、できるだけ皆さん実践してこっそりやってください。ポッコリお腹の原因としては基本的には姿勢が関係しています。姿勢が悪いままダイエットに成功してもやはり理想のボディは手に入れることができません。逆にダイエットに成功しなくてもいい姿勢が身につけば理想の体型に近づくことが早くなります。そこで今回は特殊なカエル足の方法をしながらヒップリフトをして、なおかつドローインをプラスアルファして、お腹をへこませる姿勢を改善するやり方になります。いつも頑張って。腹筋やバーピー、頑張ってもなかなか痩せない。それはほとんど姿勢が関係しているからです。今回のエクササイズは、通常のやり方よりも簡単で、たったの5回で、今回は改善していきます。一緒に頑張っていきましょう。最近 YouTube でも出回ってるカエル足なんですけども、これ実は、向き不向きがあるんです。というのも股関節が弱い人はカエル足にするともう力を抜いた状態でお尻が締まらなくてもカエル足ができてしまうんです。力抜いただけで膝がパカッて開いちゃうので、本来は骨盤股関節を外旋することによってお尻が締まりやすくなって、お尻が締まることによっておへその奥に意識がいって腹筋に効くっていう形になるんですけども、股関節やおい人、足がパカって開く人に関してはあんまり効かないんです。そこで今回は寝た状態で足をまず閉じます。そしたらお尻を少し上げてつま先を開きます。本来足の裏を合わせますが、足の裏を下につけたままでつま先だけパカッと広げて、さらにお尻を上げる。この方がお尻が締まります。なぜかというと、足の裏ではなくて、足の裏が床について、つま先を外に向けて床につけているので、つま先を開くときに股関節への負荷がかかっています。ぐーっと、このようにぐーっと、外に足の裏の摩擦で負荷がかかっているんで、この方がお尻が締まってお腹をへこます意識ができます。これが足の裏になっちゃうとパカッて開いちゃうんでお尻が締まりにくいです。そこで今回はお尻上げてつま先開く、お尻を高く締めながら持ち上げる、この状態で鼻から息を吸って口からふーっと10秒間吐きます。その時にお腹をへこませながら、背中を丸めながら、お尻は保ったまま、お腹をどんどんへこましていく。10秒経ったら降りる。今のやり方を5回やっていきます。1回やってみます。つま先開いて、お腹をへこませながら、鼻から吸って吐きます。どんどんへこましていきます。どんどんへこましたら最後上体を起こしていく。吐き切る。また上げて、吸って、吐き切って、お腹をへこませながら、ぐーってへこませながら上体も一緒についていく。最後までお腹をへこませる。というやり方になります。一緒に5回やっていきましょう。こんなのでお腹がへこむのって思った方、やる前にウエストを測ってもらって、10日ぐらい続けてみてください。この5回毎日やるだけで、10日頑張っただけでですね、ウエスト 1,2 センチぐらいは確実にへこみます。やってみましょう。それではいきます。鼻から吸って口から吐く。10秒間吐き続けます。お腹どんどんへこましてください。いきます。 3,2,1 GO! 1,2,3,4 どんどんへこまして、6,7,8最後上体を起こして、ギュッ、鼻から吸ってください。いきます。1,2,3どんどんへこまして、4,5,6,7しっかり開いて上体をついていく。ギュッ、3回目、吸って、吐いて、1,2しっかり引っ張って、4,5,6,7へこまして上体を起こして、
シュッ。4回目、吸って、吐いて、1、2、しっかり開いて、シュッ、5、6、どんどんへこまして、上体ついていく、シュッ、ラスト、吸って、吐いて、1、2、3、とにかくへこまして、5、6、お尻締めて、開いて、上半身、ジュッ、OK! お疲れでした。今のたったの5回でしたけども、これに含まれている要素としては、骨盤、股関節をカエル足よりもつま先を開くだけ、そして床をしっかり踏んでいるので、股関節を広げる負荷が上がります。要するに股関節を広げやすくなります。それでお尻が締めやすくなって、お腹の奥に意識が行きやすいので、それでお腹に効かしやすい。そこでドローインをするんですけども、ドローインというのは通常同じ姿勢のまま鼻から吸ってふーっとへこましていくんですけど、それプラスアルファ上体を起こしていくので、よりお腹をへこませるという意識ができてきます。これができてくると反り腰の改善ができて、骨盤が立てられて姿勢が良くなります。そしてお尻を上げているので、お尻の力が身につくと猫背や反り腰というのが改善されてきます。要するに通常のお尻の位置に戻るので、縦のラインが良くなって、体の前、体の後ろの筋肉バランスよく使われるようになって、代謝も上がってお腹も痩せやすくなるということになりますので、今回の特殊なカエル足のヒップリフトドローインですけども、10日間ぐらい続けてやってみてください。説明欄にジャンプする時間を貼ってますから、そこピッと押してもらうとそこからスタートできます。ですので毎日10日間ぐらいを目安に、動画を見ながらたったの5回ほどチャレンジしてみてください。お腹がへこんだよっていう経過を待ってますので、 YouTube のコメント、 Twitter に投稿お待ちしております。今回もご視聴ありがとうございました。